皆さんこんにちは。こんにちは。森沙織です。コスケです。よろしくお願いします。お願いします。今日は、はい、電車旅の続きをやっていきます。うん、ね、大橋通りまで来てね、はい、ちょっと止まってましたんで。そうです。前回はね、はい、土佐電交通さん無料でね電車乗れたので、はい、やった企画でしたけど、今回はね、うん、なんと1日乗車券を購入しました。はい、これは高知駅とか、うん、あと大橋電鉄ターミナルビル、そうだね、播磨屋橋のすぐ近くにあるんですけど、そこでもお購入できるそうです。うん、これでねもう本当今日一日中乗り放題ですから、うん、しかもねちゃんと冊子になってるので、ちょっとこう思い出に残るよね。いいですね。それじゃあ第1投目いきましょうか。何が出るかな、ね、頼むよ。この辺困らんですからね。まあこの辺はいっぱいお店もあるし、はい、おーい、僕は初めて実は来ましたし、はい、こんなところがあるのは知らなかったですね。ようこそ私の小さい時の地元地球33番地育ち。育ちです。なるほどね。だからか3が好きなんですね。あ、なるほど、うん、3がちょっとじゃあ縁がある数字なのかもしれないね。そうですね。すごいすごい、なんかちょっとセーラームーン出てきそうな感じ。おお、ちょっとこれ神秘な宇宙パワーがもらえそうだな、ここ。そうですよね、絶対パワースポットだったね。え、じゃあ続きを。第2投ですね、はい、今回ほら、沼始まったよ。小助さんが言うからですよ。千代町1丁目から千代町2丁目行きます。ラーメン美味しかったね。美味しかったです ね、 ね、ちょっと千代町、千代町と来ますから、す、ね、次頼みますよ。はい、はい、行きましょう。何が出るかな。ギュッ、おっ、
今日はちょっと616振り回されてる言ってる方やけど、高須着きました。はい、ちょっとでも、雰囲気変わってきたかな。そうですね、ちょっと道幅も。そうだね、これといってお店みたいなのは、少なくなりそうです、ね、これ渡っていいのかな。あ、いいと思います、よし行きましょう。少なかった。なんかこれどっかで見たことあるな、この絵面再び得意なやつじゃん。3歳から6歳用ですね。あー、ダメです、すぐ降りてください。でも年齢非公表だからね、6歳の可能性もなくはないよね。大人っぽい6歳。そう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 、ラーメン出ちゃう。食後の運動もできました、はい、さあ行きましょう。次は何かな。おー、一瞬1かと思った。3です。ここが新喜劇です。新喜劇に着きましたけど、こんな狭いとこ初めて降りましたね。多分消えかかってるけど、この緑色のところが、これが多分プラットホームですね。プラットホーム、あ、そういうこと。この緑が、もうめっちゃ車道のど真ん中なんだけど、8万軍来ました。よいしょ、ちっちゃい。ここから電車の本数一気に減ります。何が出るか。ギュッ、おお、5進みます。来ましたよ、うん、ちょっとヒヤヒヤしたら、そうだね、ここを渡るんか。はい、どうぞ行こう、はい、ありがとうございました。よいしょ。さあ、まあちょっとね、絶望的な状態ですけど寄道線開通記念碑。これ何ですか。さっぱりわからない